日本語に由来する日本国外の地名一覧では、日本国外に存在する日本語が由来となった地名を列挙する。その多くは、旧外地、とりわけ台湾に集中している。なお、千島列島及びサハリンにおいて、日本統治下にアイヌ語から採用され、ソ連占領後も解消されずに残る地名については、含めない。西門町。通常、中国語では地名に、町は使われない。追分駅、美濃省の地図八太郎台湾に存在する日本語由来の地名は、日本人入植者らが命名したもののほか、日本統治時代の1920年10月に実施された地方制度改正の際に、内地風に命名、解消され、中華民国統治開始後も、発音だけ中国語に改められて残ったものが多い。都市中心部の日本語町名は中華民国統治開始後にほぼ一掃されたが、永楽市場や新富市場のように施設名などにその名を残すものもある。松島駅内地風に命名、解消された地名はほとんど残っていないが、日本統治時代、固有語の地名が漢字語化されたり、由来を無視して平易な漢字に改められたりした例は各地にある。中央日報によれば、鳳凰山と呼ばれていた山を鶏に格下げした例や、住民の気を弱めるために、龍の字を除いた例などもあるという。1912年1月16日、白瀬信が南極上陸を果たした際に上陸地点を海南湾と命名したのを皮切りに、南極には日本に関係した地名がいくつか存在する。ありがとうございます。